皆様こんにちは、田中達明です。バウハウスとパウル・クレーについてお話をいたします。パウル・クレーの作品は非常に多いものですから、全体を第4部に分けて収録をいたしました。第1部は1884年から1920年までの作品を収録しております。チャンネル登録をよろしくお願い申し上げます。パウル・クレーは1879年にスイスのベルン近郊の町ミュンヘン・ブッフゼーで生まれております。父親はドイツ出身の音楽教師、母はスイス人で音楽の素養のある方でありました。従いまして、パウル・クレーも幼少の時から音楽に親しみ、バイオリンの名手でありました。学校の成績も非常によろしく、特に数学を得意としたそうであります。1898年にミュンヘンに出て、アカデミーのフランツ・シュトックに師事をいたしました。イタリアの旅行を行っております。1920年まで芸術の都と言われたミュンヘンに滞在し、青獅子のグループ、カンディンスキー、マルク、マッケと交流を行い、大きな影響を受けました。パウル・クレーは1920年から1930年の間、盟友ヴァシリー・カンティンスキーと共にヴァルター・グロピウスの率いるバウハウスで活躍をいたしました。マイスターと呼ばれる教員でした。この時期がクレーの最も充実した時期であったと申せます。色彩の発展、構成主義の影響を受けました。1933年にナチスが政権を取りますと、その弾圧を逃れ、故郷のベルンへ戻りました。1940年、市民権を取得するために自著の履歴書を書きました。子息のフェリックスが父親の研究を行い、この資料に掲載されております。それを坂崎乙郎が翻訳いたしましたものをここでご紹介いたします。ここでは坂崎乙郎著の「クレー」という本に従って、パウル・クレーの一生を第1期から第5期までに分けて説明をいたします。第1期は1879年から1898年までの間、出征からギムナジウム卒業まででありまます。第2期は1898年から1906年までミュンヘンにおける修行時代を申します。クニルの私塾アカデミーでフランツ・シュトックに師事をいたしました。ここでユーゲント・シュティールに出会います。第3期は1906年から1919年、再びミュンヘンに赴き、イタリア旅行を行いました。そしてジュノア、ローマ、フローレンスを訪問し、キリスト芸術のモザイクに注目をした時代であります。この時に船や魚に注目をいたしまして、クレーは船や魚の絵をたくさん描いております。この時期を修行後期というふうに呼んでおります。第4期は1920年から1933年の間、ワイマール・デッサオのバウハウスで教師、すなわちマイスターをやっていた時代であります。最も円熟し、多数の作品を残しました。教育を意識した作品が多く、後にデュッセルドルフのアカデミーでも教員活動を行っております。この時期を円熟期というふうに呼んでおります。第5期は1934年から1940年の間、
ナチス政権を逃れ、スイスのベルンに戻り、1940年に市民権を得ております。この機に大量の作品を残しております。1940年1月に父親を亡くし、自らもそれを追うように6月に病没しております。この機を引退機というふうに呼んでおります。パウル・クレート、ミュンヘンについてお話しいたします。ミュンヘンがバイエルンの首都として、ハインリヒ・デ・レール公により建設されたのは1158年のことでした。芸術に関心を持つ歴代の王により受け継がれ、美術館、劇場、宮殿、大学が作られました。1910年にヴァシリー・カンディンスキーを中心に、クレー、マルク、マッケが活躍をいたしました。ブラウェ・ライターと呼ぶ青騎士のグループ、ユーゲント・シティール、これはそれぞれ別なグループでございますが、共に発祥の地はミュンヘンでした。左の絵はエルンスト・ルディック・キルヒナーの絵であります。右側はフランツ・マルクの「ティロール」という題の絵であります。共にミュンヘンのレンバッハ・ハウスという美術館に所蔵されております。彼らの色使いがパウル・クレーに影響を与えたということは、ミュンヘンの交流を通してこのような影響があったわけであります。左側がアウグスト・マッケ、右側がヴァシリー・カンディンスキーの絵であります。1884年、パウル・クレーが5歳の時に描いた絵であります。時計の絵でありますけれども、この絵から将来のパウル・クレーが想像できるでしょうか。1912年の「湿った道路の交差点」という題の作品であります。これは研究模索時代の作品であります。ミュンヘン画壇の新たな隆盛と、そこに集まったリートたちの影響を受けました。1912年にパリに旅行し、刺激を受けております。1914年の The Beach in Saint-Germain near Tunis、 チュニジアの首都のチュニス近くのセントゲルマインという海岸という題の作品であります。1914年のカラーシェイブスという題の作品であります。1914年のグラバーシュタットという題の作品であります。1914年のハマメットとモスクという題の作品であります。1914年の赤いエクストという作品であります。これも第3期の作品で、パリと北アフリカへ旅行し、クレーの研究の仕上げとなっております。太陽が降り注ぐ北アフリカ旅行以来、色彩に興味を持ち始めました。そして色彩の研究にのめり込みました。1915年の煙突のムーブメント・オブ・ザ・チムニーという作品であります。もっぱらフォルムと色彩を大事にするようになりました。1915年のベルン近郊のミュンヘン・ブフゼーという作品であります。
ポール・クレーはこのミュンヘン・ブッフ税で1879年に生まれております。したがいまして1915年、36歳の時にふるさとを思い出して描いた作品であります。1915年、セクション・オブ・ア・シティ・セクションという作品であります。1915年に書かれた旗のある風景という絵であります。象徴的で立体的制約、カイル・アン旅行後の色彩の発展が見られます。クレーは1912年にパリに旅行をし、パリの画家たちの影響を受けております。ここに示しました絵はバウハウスアルトと呼ばれる、フェイスブックに紹介をされたものから引用したものがほとんどであります。従いましてフェイスブックですから、いろんな方がこの絵の投稿をしております。従いまして題が英語であったり、ドイツ語であったり、またそれが翻訳されて日本語である場合があります。一応その題を尊重いたしまして、その題のままここでは掲載をさせていただいております。これは1915年に書かれたオルタームンディンゲンの石切り場という、石切り場の絵でございますが、オルタームンディンゲンというのはどちらかの地名だと思います。しかしながらドイツ語のかなり詳しい地図を見ましても、この場所がどこであるか分かりません。1915年に書かれたイエローハウスという作品であります。1915年に書かれたフェーン現象があったマルクの庭、このマルクというのはミュンヘンでパウル・クレーガーと交わった画家であります。1915年のディープ・パトスという題の作品であります。1915年のガラスランプとともにという題の作品であります。1916年の破壊と希望という題の作品であります。1916年に書かれたタワーズの街という作品であります。1917年に書かれたカラフルな建築という絵であります。1917年に書かれたヒンメルスブリーテンイーバーデムゲルベンハウス、すなわち黄色い家の上に立つ空の花という題であります。1917年の The Idea of Furs、 もみの木の考えという題の作品であります。1917年のペルシャのナイチンゲールズという題の作品であります。1917年に書かれたチャペルという絵であります。1917年の森のリビドーという作品です。1918年、旅行の計画という作品です。
1918年グレイ・オブ・ナイトから現れたという作品であります。1918年に描かれた黄色い半月と Y の作曲という絵であります。この1918年にドイツ帝国は第一次世界大戦で思わぬ敗戦をしております。パウル・クレーも3年間第一次世界大戦に従軍をしております。1918年の建築スプリプトという題の作品であります。スクリプト、計画という意味であります。建築計画というタイトルであります。1918年のフェアズンケネランドシャフト、沈没した風景という題の作品であります。1918年のアストラルオーマンという題の作品であります。1918年の数字のパビリオンという題の作品であります。1918年の教会の都市という作品であります。1918年の宿りの記憶という作品であります。これは1918年に書かれたフラワーミス、すなわち花の神話という題の絵であります。1918年シティストリート、街の道路という題であります。1919年夕日のある風景という題の作品であります。この年にヴァイマールの土地にバウハウスが発足をいたしました。1919年トロピシャガルテン、熱帯の庭園という題の作品であります。1919年バーズスワッピングダウン and arrows、 鳥たちがさえずって降りてくる、そして矢印が。1919年南部チュニジアの庭園という題の作品であります。1919年ブラックカラムズ・イン・ランドスケープ、風景の中の黒い柱という題の作品であります。1919年に描かれた街並みという絵であります。1919年ドイツは新しくワイマール共和国という国を発足させました。しかしながらヴェルサイユ条約によりとても支払いきれないような賠償金を突きつけられ、かつハイパーインフレが起こり、ドイツの国民は生きる力を失い閉塞感に陥っておりました。ワイマール共和国はそれではいけないというので、いろんな方策を出していったわけですが、その一つが国立の芸術学校を作り、世界の各地から教員を集め、芸術の教育を行うというものでした。そこに校長として招かれたのがヴァルター・グロピウスでありました。そしてそれに馳せ参じたのがスイス人であったパウル・クレー、ロシア人であったヴァシリー・カンディンスキー、スイス人であったヨハネス・イッテン、アメリカ人であったホワイニンガー、
ハンガリー人であったナギー、もちろんその他ドイツの教員もたくさんおりました。そういった多国籍の教員と、また外国からもたくさんの留学生を集めました。もちろん日本からも留学生が行きました。そうしてできたのがバウハウスであります。もう戦争は嫌であると、そういった考えがに基づいたものであります。1919年の「バッハのスタイルで」という作品であります。1919年に描かれた「回転する黒い太陽と矢印とともに」という作品であります。この右側に矢印が現れております。パウル・クレーの得意とする矢印アートであります。1919年の「月の出と日の入り」という題の作品であります。1919年、この年にワイマール共和国が発足しておりますので、この黄色い月がワイマール共和国、日が沈んでいくのがかつてのドイツ帝国であったわけです。1919年の「シュタッアール」という作品であります。1919年の「キャッスル・ガーデン」という作品であります。1919年の「満月」という題の作品であります。1919年「ハウス・インテリア」という題の作品であります。1919年の森林建設という題の作品であります。1919年のロードサイドの家、道端の家という題の作品であります。これが1919年の作、屋上の花火であります。これは1919年に描かれた「アザミの静物画」という題の絵であります。これは1919年に描かれた「妾宅地」という絵であります。1919年の「庭の死の伝説」という題の作品であります。1920年の「ラバーズ」「恋人たち」という題の作品であります。これからがパウル・クレーの第4期「静術期」というところに入ってまいります。主にバウハウスでの作品であります。これはバウハウスでの教材を意識した面も多数出てまいります。この絵は1920年に描かれた「セレモニーと落日夕日」であります。天使がちょっとした朝食を持ってくるという1920年の作品であります。1920年の黒い花で小さな庭の絵という題の作品であります。1920年の公園という題の作品であります。Rhythmic Tree Landscape 1920年の作品であります。リズミカルな樹木の風景という題であります。1920年の「セレモニーとサンセット」「夕日」という題の作品であります。
1920年の黄色い蛇のある風景という題の作品であります。どこに蛇がいるのかよくわかりません。1920年のポラールランドシャフト、南極か北極の風景という題の作品であります。1920年の作品でドラマの最後の幕の終わりであります。ドイツ帝国は1918年に第一次世界大戦で敗戦をいたしました。その当時をしのんで描かれたものか、またここでは一人の男がある人間を踏みつけて立っている、少しエロチックな感じも思わせる作品であります。1920年に書かれた「寺院の庭」という題であります。1920年の庭のホワイトブラッサム、庭の白い花という題の作品であります。1920年に書かれた「バラの庭」であります。1920年に描かれた3つの白いスズランという絵であります。ここに YouTube を作成するにあたりまして使用しました参考文献を14点一覧にして示してあります。ご清聴ありがとうございました。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。